中操作士アスケ。着いた。この先に屋敷がある。伊達さん、ずっと気になっていたのですが、先生からの文にあなたのお名前が。その伊達千代さんですよね。ひょっとして伊達刑事さんのご親戚ですか。うん、そうです。伊達刑事は私の祖父です。ああ、やっぱりそうなんですね。祖父に会ったことが終わりなのですか。いや、先輩たちから話を聞いたことがあるだけです。超常現象にとても鋭い目をお持ちだとか。伊達さん、大丈夫ですか。ええ、ちょっと緊張しているだけです。そうですね、初めての任務で緊張するのは当たり前です。私もそうでした。ただ待ってください。屋敷のどこかから異常な力を感じます。伊達さん、手順に従うと私は屋敷に入る前に異常な力の発信源を探して特定し、それについて詳細を調べなければなりません。残りの手順は覚えていますか。はい、周辺を調査して偵察を行い、超自然的な動きがないか確認します。よろしい。それが済んだら屋敷の正面玄関で落ち合いましょう。そこで調査結果を報告してください。そこの見晴らし小屋から始めて、それから墓地に向かうと良いでしょう。はい、直ちに。瓶、瓢、材。瓶、瓢、材。そこの見晴らし小屋から始めて、それから墓地に向かうと良いでしょう。そこの見晴らし小屋から始めて、
それから墓地に向かう。
表。在。